別にどこがどう悪いわけではないのだが、一般論として世間には鬱陶しい小獣人がいる。そう濃姫は感じていた。欲しくてもそう言わない相手に思いから、欲しくてもそう言わない自分が思いから、こういう小獣人が濃姫は一般論として嫌だった。一方信長にはお市という妹がいた。戦国一の女性はどちらかと取り沙汰された。ちょうど良い機会かもしれない、そう濃姫は感じ武器を取った。天下一ということ、あの人の隣にいるということ、外伝静ヶ岳の変、あの人とならば地獄まで。戦国一の美女を定めるために争うなど善なきこと。そうね、決まりきったことだもの。ではお姉様、おとなしく軍を引いてください。戦は避けられない。分かってない小娘がいるもの。ふんふん、戦え小野一。天下一にあらずは無ぞ。覇王の妻として負けられないわね。お兄様は本当に混乱がお好きだこと。この味方どす。かわいいお嬢ちゃんに手を挙げるよなんて、この気だもの。無駄よ、無駄よ、無駄よ。ほら二人とも喧嘩はやめなさい。マネはもちろん私の味方よね。秀吉の身は大切よね。お嬢様の味方です。だけど喧嘩はあったんだ。無駄よ。出雲の奥に純はうちのコットス。無駄よ。邪魔よ。いじめられたくなければ帰りなさい。今は天下一の美女を決めている。天下一の美女？うちと違います。わかった。望みどおりいじめていける。そんなしたらうち。このままでは位置が危ない。無駄よ。お市様より美しいなど
不届き千番。この私を見てはそんなこと言わないでいいの。私が忘れられなくしてあげる。どうや死ぬまで忘れられないでしょ。お姉さん必死ですね。何もしないで諦めて済ましてやる。嫌だよ。美の天下一のではおのずと決まる定めでしょ。しまう。それをたっぷり教えてあげる。一、それが将を見守ってくれ。一への愛のため姉上を撃つ。姉上に槍を抜ける。お許しください。構わないの。返り討ちにしてあげる。ぬだよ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 。無駄よ無駄よ無駄よ。戦うだけが全てではない。その位置大事になさい。どうしても天下一に挑むならば受けて立ちます。やっと本音が出たわね。我慢してる時より100倍素敵よ。一致無駄よ無駄よ無駄よ。に味方するならよくお聞きなさい。あなたお姉さん化粧の下の素顔を見たか。無駄よ無駄よ。無駄よ。
戦わなくても定めなのに。定めってのは覆すものなの。ならば証明してください。私も本気で行きます。無駄よ。無駄よ。定めを力でねじ曲げるなんて。これで私が天下一の。その言葉待たれよ。橘に勝たず天下一を名乗るなど少子。面白いことを言うのね。いいわ、天下一の美女を決めましょう。いまいち会話が噛み合ってないよ。これは女の真剣勝負。殿方は下がられよ。さもなくば痛い目を見ることになる。やっぱり喧嘩は良くないよ。喧嘩を止めるためお嬢様と戦うよ。私に逆らうなんて、秀吉がどうなってもいいの。でも喧嘩はダメだから。喧嘩を止めるため私も本気で行くよ。でも私が負けてもうちの人だけは許してよ。怯えすぎに。悪い子だね。どうかうちの人だけは。冗談だった。どんなに私を恐れてるの。さすがに天下一を自称するだけのことはある。すぐにあなたも認めたくなるわ。天下一の女将を私なしで決められるはずがありません。雷霧が貴様を斬る。天下一の称号は橘家当主にこそふさわしい。どういう経緯。もののふとして正々堂々勝負です。天下一の土をも天下一なのだ。どういう経緯。
返しますよ。この戦、恋でないのに。半ちゃん、無駄よ。天下一の美女はこの私よ。皆私にひれ伏しなさい。抱かれた、血塗られた手。